皆さんこんばんは。見えてるかな。こんにちは。せーの、ふわふわです。はい、よろしくお願いします。イエーイ。はい、私たちふわふわはですね、原宿駅前ステージを中心に活動する13人グループです。まず早速ですが、一人ずつ自己紹介をさせてください。じゃあ遠藤からお願いします。はい、16歳の遠藤美優です。はい、14歳の須田理香です。はい、14歳の岩崎遥香です。よろしくお願いします。はい、16歳の横田美由紀です。よろしくお願いします。はい、15歳の塚桃香です。よろしくお願いします。はい、15歳の金子さなです。よろしくお願いします。はい、17歳の平塚ひなです。よろしくお願いします。はい、15歳の伊藤小春です。よろしくお願いします。はい、22歳の赤坂瀬奈です。よろしくお願いします。はい、16歳の中野由美です。よろしくお願いします。はい、16歳の鈴木ひとみです。よろしくお願いします。16歳の本島りりかです。よろしくお願いします。はい、16歳の山本直史です。よろしくお願いします。はい、以上の13名でお送りします。私たちふわふわは2月に行った、メンバーが7日間 LINE ライブで生配信をして2500万ハートを集めようっていう企画をやったんですよね。そうです。それがふわふわ LINE ライブハートチャレンジというものでして、このハートチャレンジを達成するとこのふわふわで2時間冠番組ができるっていうやつだったんですけど、無事皆さんのおかげで達成することができました。ありがとうございます。ありがとうございます。ということで今日はね、念願の冠番組やらせていただきます。よろしくお願いします。ね、皆さんどうですか。楽しみたい。そう、いろんな企画があるんですよね。そうですね。その前に、今夜はですね、視聴者プレゼントをご用意しています。配信終了前の20時50分頃時点の総合ファンランキング1位の方にメンバーの私物をプレゼントします。なるほど。じゃあプレゼントしてくれるメンバーは誰ですか。はい、サナ。はい、サナのチョーカーです。かわいい、かわいい、そのらしいやつですね。サナだけじゃなくて、一回ももかも使ってるんだよ。そうなんだよね。サナとももかもからっていう。そうですね。はい、たくさん使ってます。はい。あと、そうですね、途中で500万ハートを達成すると、このブラウンちゃんのぬいぐるみに、メンバー全員サインを入れて、またね、これも視聴者の方にプレゼントをするっていうのがあるので、ぜひハートをいっぱい押してくださったらいいなと思います。画面右下のハートをタップしたりすると、ランキングが上がっていくっていうシステムなので、今夜もたくさんハートを皆さん連打してください。お願いします。コメントもお待ちしてます。イエーイ。で、私たち13人でちょっと、メンバーが見る多いんですよね。そうですね。なので、前半と後半で7人ずつに分かれていろんな企画に挑戦していきたいと思います。はい、前半はふわふわチェリーチーム、この前にいる6人です。はい、遠藤美優、吉沢瑠璃花、岩崎遥香、横田美由紀、塚田桃香、金子さなの6人でチェリーチームです。はい、そして私たち後ろにいるメンバーがふわふわレモンチームです。この7人でお送りします。このメンバー分けはね、はい、普段の、そうですね、普段ステージでふわふわが今2つのチームに分かれてるんですけど、そのチーム分けですね。はい、はい、このメンバー分けはもうあれですよね、絆が深まってますよね。深まってますね。どうですか。そうです、団結力はすごいです。本当ですか。大丈夫ですか。その気合い入れのために学園も別々で、そうですね、2つあったんですけど別れてね、エンジンもしたよね。レモンはね、レモンはエンジンしましたよ。しなくても団結力あるんで、グダグダエンジンをしましたけど、そんなね、グダグダなわけやってるんだったらね、もっとね、まあチェリーは何もしなくても団結力がすごいんで大丈夫です。ということで、この2チームでどちらのチームが企
企画をたくさんやるんですけど、その企画をやるかっていうのを今からくじで決めていきたいと思います。くじ引きボックスがここにブラウンちゃんのがあるんですけど、今日は私と遠藤美優がチームの各チームのリーダーということなので、私たちがこのくじを引いてそれに書いてあった企画をチーム別でやっていくっていう感じです。本当にお願いします。遠藤さん、最初どうぞ。せーので行こうよ。遠藤、じゃあ一緒に。お願い、待って、髪が2本手が入る。じゃあ1個ずつ取って、せーので開こう。いいよ。待って待って、緊張してる。私たち、やばい、まず最初にチリーチームからやるので、そうですね、チリーが女子力対決です。で、私たち高校のレモンチームはバラエティ対決です。いや、普段はですね、はい、結構こっちの前にいるチリーチームがバラエティを狙ってるので、そう、バラエティ班って言われてるんですけど、まあ、女子力高かった、たまには女子力見せちゃいましょう。そうだよ、そうだよ。そんなにいいよ。考えよう。そうですよ。無理無理無理。せっかくの2時間なのでね。2時間もあるから頑張ってください。はい、ということで、まずは先行のチェリーチームにバトンタッチしたいと思います。はい、じゃあレモン一旦裏でタッチします。残念。もっと皆さん、チェリーチームの女子力をご覧ください。いやー、ここでふわふわの6枚目シングルの桜並木、はい、桜並木、2月14日リリースした桜並木をご覧ください。どうぞ。 PV です。長っ。はい、はい、ということでふわふわの6枚目シングルの桜並木のミュージックビデオをご覧いただきました。はい、ね、コメントもね、たくさんいただいて、どう、遠藤最高だって。やった。ハートありがとうございます。そうですね、ハート、ハートいっぱいもらえると、よかったね、視聴者プレゼント、ハートが500万ハート、あの2時間のうちに溜まったら、このブラウンにサインを書いて皆様に、皆様で1名様にね、あげるのでプレゼント。そしてあれですよね、サナの、はい、あのチョーカーもプレゼントいたしますので、うん、8時50分の時点で総合ランキング1位の方にサナからのプレゼントもあるので、皆さんぜひハートたくさん押してください。はい、お願いします。はい、ということでね、後ろがいなくなったら、そう、ね、静かになりましたね。ちょっと頑張りましょう。テンション上げていきましょう。イエーイ。はい、まあ若い人が多いので大丈夫かな。だからさ、もっと盛り上がろうぜ。じゃあ一生懸命ハートハート頑張ってくれてんだよ。ありがとうございます。はい、ということでですね、ふわふわの公式 LINE ライブ、まずはこちらのコーナーから行ってみましょう。30秒ふわふわ自己 PR。 イエーイ。はい、はい、ということでですね、1人30秒ね、ふわふわチェリーのメンバーのことを知ってもらうために1人30秒自己 PR をしてもらうんですけど、これは自分の自己紹介そうですか、うん、自己紹介を、はい、じゃあまずはサナからいきましょうか。はい、じゃあサナの、そっちから順番に、うん、あ、自分、うん、30秒きっちり。じゃあサナで、あの、盛り上げて遠藤でしっかり締める。いや、盛り上げてそういうのいらないですね。そういうのいらないです。じゃあサナこちらへ。30秒、はい、30秒間。え、もういいのこれ。いきますよ。じゃあきっちり30秒最初なんでやってくださいね。はい、それではカニシサナの30秒ふわふわ自己 PR スタート。はい、めんそーで、はい、15歳の沖縄県出身カニシサナです。大好きする趣味はダンスを踊ること、動くことが大好きです。あと語彙力がないって言われる、バカって言われます。でも今日、あの、帰ってきた音楽のテストで100点取りました。やったでしょ。実は、はい、
もうなんてよ、あと鬼ごっこ大好きです、走るの大好きです、ふわふわメンバーの中でうるさいです、うるさすぎて黙ってって言われます、人見し、でも人見知りです、あ、はい、以上です、よろしくお願いします、はい、戻ってください、何この自己紹介、恥ずかしい、すごいね、うるさいくせに人見知り、そうそう、初対面で会うとめちゃめちゃ人見知り、そうだったね、確かに、はい、まあね、いろいろ気になるとこもあるんですけど、次はモモカ、はい、さっきと同じように30秒きついお願いしますよ、はい、ここで場所をね、じゃあここモモ大丈夫、しっかりリハをしたよね、はい、はい、ということで塚田モモカの30秒ふわふわ自己 PR スタート、はい、15歳塚田モモカです、と生まれは誕生日は5月15日で特技はピカチュウのモノマネをすることとエアトランペットです、ピカチュウのモノマネをしたいと思います、ピカピカ次にエアトランペットをしたいと思います、はい、私もサナと同じで人見知りで、あんま喋れないのでよろしくお願いします、そう、あ、ダメだ、ピタリも意外と、意外とね、意外といいんじゃない、ももか、ピタリショ、ピタリショ、いや、トランペットがね、いい時間をそうそう、稼いでくれたから、稼いでくれた、稼いでじゃあまあ、はい、いい感じできたので、はい、じゃあ今日の中の最年長横田さん、はい、あ、そうなの、お願いします、最年長だよ、見えない、はい、それでは行きますよ、30秒きついアピールしてくださいね、はい、それでは横田みゆきのふわふわ自己 PR スタート、はい、16歳の横田みゆきです、3月19で17になります、おー、ね、皆さん祝ってください、踊ることが大好きで幼稚園からダンスやってて、でもよく転びます、メンバーにいつも笑われてます、どうしよう、絵が得意です、嘘つけ、そうなの、嘘つけ、なんで絵が得意だよ、よろしくお願いしますはいはいはい、まあ可愛かったっていうね、30秒間ただただ可愛かったっていうね、横田さんでした、はい、ありがとうございます、はい、それではね、コメント、ちょっとコメント、そうです、見ましょう、好き、やった、ありがとう、なんかね、モモカのトランペットすごいってみんな書いてた、え、ほんと、初めて見る人いるかもしんない、そうだよね、結構みんなできるよね、割と初めましての方もいるから、しっかり自己紹介を、はい、やっぱしなきゃだよ、本当だね、はるちゃん、え、誕生日同じって、うん、おー、運命運命、すごい、うん、じゃあすごいね、すごいいっぱいもらってるよ、じゃあ春いきますか、うん、はいはい、じゃあ後半戦の自己紹介いきますよじゃあしっかりお願いします、それでは岩崎遥香の30秒ふわふわ自己 PR スタートです、はい、中学2年生14歳の岩崎遥香です、笑顔で元気で、とにかく笑ってます、よく噛む言葉を噛みます、うん、だからみんなに聞き取れないと思うことあると思うけど、今日は精一杯頑張ります、まとめるのが苦手そうに見えるけど、まとめるときはしっかりまとめられます、頑張っている14歳ですお願いします、うん、はい、頑張ってる14歳岩崎遥香、はい、はい、私はスーパーヒーローじゃ、スーパーヒーロー、じゃあ今日はいろいろ楽しみにしてますよ、はい、じゃあね、ルリちゃん行きますか、おぉ、なんだろう、歩くだけで可愛い、可愛いルリちゃんもっと前だね、はい、じゃあルリちゃん、皆さん優しい目で見守りましょうね、行きますよ吉沢ルリカのふわふわ30秒ふわふわ自己 PR スタートです、はい、14歳の中学2年生吉沢ルリカです、最近ミルクティーに飲むのにハマってて、毎日必ず飲んでます。周りからはよくツンデレだねって言われます。ツンが8割でデレが2割です。あんまり出れません。あ、かわいい、はい、ツンデレ。ツンデレが伝わったよ。モルちゃん、うん、あのツインテール最高らしいです、皆様から、好評だ、はい、じゃあということでね、次の企画に行きたいところ、エンド行きましょう、エンド、あ、エンド、エンドが今日リーダーです、はい、エンド頑張っ
ダーだけど、あのまとめるだけじゃないから自分も参加するんだからね。いや、遠藤が言ってるときは私がどうにかします。そうですか。頑張れ頑張れ。やべえよ、頑張ってください遠藤。どこだ。では遠藤の30秒自己 PR まで、よーいスタート。はい、バナナとお菓子が大好きなあっちこっちみゆき。はい、ふわふわの16歳遠藤みゆです。誕生日は8月1日の夏生まれで、とにかく元気で明るいです。ですね、でもなんかよく喋るんですけど、すごくなんですかね、あの口が開いてないってよく言われて、腹話術って言われるんですけど、ちゃんと開いて今日は喋るので頑張り、よろしくお願いします。MC 頑張ります。もう常に開いてないけど、ね、開いてたよ。開いてないよ。開いてなかったかな。開いてない。ダメだった、はい、可愛かった。可愛かった。リーダー頑張りました、ね、リーダー頑張る。トレンド漏れてんじゃん。ありがとう。でもツボが漏れてない。なんでツボがないでよ。でも、はい、そうだ、コメント読んで、コメント読んで。えんちゃん可愛い、ベシベシだって。ありがとうございます。そうです、ベシベシ用語の、ベシベシ用語ぜひ使ってください。なんやねんそれ。語尾にベシベシつけるといいですよ。つけない方がいいよ。つけてくださいね。つけなくてもいいよ。お名前呼ぶよ。いいことがね、起きるよ。みんな名前、みんなコメント、お名前どう、ちょっと読んで、読んでみんな、読んでみんな。コメント、はるかかわいい、遠藤喋ってた、だって喋ってました。指輪ありがとう。やった指輪。しかももかわいい。ありがとうございます。ありがとう。みんな笑顔、はる手振って、あいりちゃん。はい、名前呼んであげてみんな。名前、ながれちゃん。大ちゃん。ともかここな。ここちゃん。ちなみ。はい。ということでね。ルナちゃん。以上、30秒ふわふわ自己 PR でした。ナイス。ここからは本題です。ここからはですね、女子力対決ということでね。いきますよ、皆さん覚悟してください。無理。はい、続いてはメンバーの対決企画です。メンバーの中でいろんな一番を決めていきます。やだ、まずね、やるのはこちらです。お、てるんだるん、だるん、お絵かきナンバーワン決定戦、ふわふわクリティマン。はい、こちらはですね、7人の中で一番可愛く絵を描くのは誰なのかという。今は6人ですね。そうですね、今日は6人です。はい、6人の中で誰が一番可愛い絵を描くのかというね、対決になります。判定はありません。ないないです。サナとモナカと春はね、はね、絵がね、下手くそなの。下手くそ、うん、下手くそとか言わない。ちなみにさっき自己 PR で絵が得意って言ってた横田はやっぱりハードル上げてるんで、ちょっと、はい、うん、気になりますね。横田は大丈夫。はい、ということでですね、判定は視聴者の皆さんにコメントでお願いしたいと思います。まずはね、絵のお題をね、コメントで決めていきたいんですけど、春っぽいお題がいいかなって思うんですけど、何書いてほしいですか。皆さんぜひコメントお願いします。コメントしてください。コメントから拾うので、はい、春っぽいのがいいです。あ、じゃあみんな春、じゃあメンバーはね、春じゃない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 、はい、もらってね。何がいいですか。カエル。カエルは春っぽいじゃない。桜。自転車。桜。自転車は違うよ。桜じゃないよ。桜が多いよ。桜？桜？自転車って桜何着て何？ありがとう。天童くんし？桜が多いね。お団子。でも桜ランドセル。ランドセル。ランドセル。ランドセルいいかも。制服、制服とか。メンバーの名前がちょこちょこ出てくるって。ね、あの、みんな、うん。え、無理。桜並木はわかんないな。ランドセル。ランドセルじゃない？ランドセルがいいね。ランドセル簡単じゃない？簡単か。でも可愛い絵ではないよね。え、でも可愛くない。可愛く描けばいいんだ。描く人がそう。それはまあ女子力。女子力に。え、ね、これはさ、トーナメント戦なの？普通に、うん。トーナメント戦でいきましょうか。うん、おお。ここで勝ち抜きバトル。じゃあ、ね、ランドセルでいいですか？ランドセル。じゃあランドセル描いていきましょう。はい。じゃあね。ランドセルをね、描いていきましょう、みんなで。はい。あ、ごめん。大丈夫？やばい。痛かったね。みんな立ってだよ。立って、立ってだよ。立ってね。じゃあみんな、ランドセルを1分ぐらいで。1分ですか？え、めっちゃ痛い。書きましょう。大丈夫ですか？準備は。いいですか？はい。じゃあランドセル書きますよ。よーい、ドン。ランドセル背負ってないからわかんないよ、もう。え、今まで背負ってた。背負ってたけど。やばいやばい。書けない、わかんないよ。他の見ちゃ、他人の見ちゃダメだよ。ダメだぞ。ダメだぞ。ランドセルってな。なんだろう。
最年少組ちょっと有利じゃない？そうそう、これはちょっとさ、有利じゃないよ。一昨年くらいまでしょってたし。そうだよ。エンドなんて3年前か4年前だよ、しょってたの。待って、そしたら横田もっと前だよ。そうだよ。そうだよ。よかった、でも絵が得意って言っちゃったからね。ねえ、これ遊んでるじゃない。どうしよう。やばい。ね、やばい、絵が下手くそすぎて何描いてるか本当にわかんないんだけど。待って、待って。ないかもしれない。何これ。どうしよう。ランドセルって何が書いてあった？もうどうしよう。待って、これ何これ。これ何かわかんない。やばい、うまいわ、うちやばい。ね、サナ一番やばいんだけど。やばいよ。ランドセルってわかんない。やばい、みんな。あ、かわいい絵だからみんないろいろ自由に描いていいよ。ちょっとかわいくしてあげよう。オッケー。え、かわいくができない、全く。あ、終わりって無理。嘘でしょ。みんな終わりだぞ。止めの。終わり。止めた、止めた。お手手を止めて。止めた、止めた。待って、待って、待って。やばい、やばいんだから、これやばい。え、自信あるわ、うち。本当に強い。自信ある人。はい。どうかだけ。うん。めっちゃうまく描けた。逆に、よかったわ。本当に。うまいって言ってたんか？何かわからない。え、見せる。え、特に。エンドは自信がない。全く、一番ない。やばい。ない、ない、ない。じゃあ、どう、22で出てくる。22で出てくか。22で出てくる。そっち行く？じゃあ、次から、じゃあ、サナとモモカ。自信あるんでしょ？自信あるよ。サナとモモカ前に出て、目を見、はい、絵を見せてください。ね、サナ、いい？いいよ。はい。で、いきますよ。せーの。うちらの絵が可愛いですか？せーの。じゃん。え？サナ何を描いたの？やばくないこれ。バスだな、私は。これ。トンネルみたい。違う違う違う、ランドセルを可愛い子供がしょってるみたいな。怖いんだけど。視聴者の皆さん、どっちが可愛いか皆さん。今の絵見たらマシだなって思った。じゃあなんか、ここ、あのね、人ってさ、こっからしょうのに、ここにしょうってつけちゃってさ、そう、しょえないのって。するって言っちゃうの。ほら、これはランドセルでいいんですよね。ランドセルは人がしょってるみたいな。まあランドセルだけじゃ可愛くないから。でもちょっとサナの絵は恐怖だよ。可愛い。恐怖だよ。人が、サナやばいって。人がさ、ちょっとたら可愛いじゃん。ちょっと可愛くなるでしょ。でも人が可愛くないかな。だって人描けない時間がかかった。子供もなかなか怖いからね。やばいよ。もう無理、サナ。ちなみにモモカは？はい。何これ？あ、モモカ。甘くないですか？なんかさ、二つあるじゃん。パン、食パンみたいな。食パンにさ、食パン一気に沿ってるみたいな。食パンに耳がついたみたいな。あのデザイン、デザイン、これは。視聴者の皆さん、どっちの絵が可愛いですか？勝てる気しない、モモカでしょ、これはもう。コメントで。コメント。恥ずかしい。もうこれはですね、ダントツでモモカが可愛いです。ありがとうございます。勝ち抜きということで、まあ、サナはちょっともう、脱落ということで、お座りください。はい。で、モモカはもうそこで残ってね。はい。立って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 るのね。じゃあね、次は絵が得意と言い張った横田さんと、はい、あ、もうとりあえずももかは一生してるんでね。はい、いきますよ。近づいて、2人とも。いきますよ。どちらの絵が可愛いですか？どうぞ。せーの。せーの。やっ、更新だった。何だよ、何だよ、これ、これ、あのさ、え、ショートコロ、この真ん中の何？これハート、ハート、ハートだよ。あるって言ってる。ハートついてた。え、真ん中にもついてる。そう。いや、ついてたけどさ、ついてなかった。ただただもっと恐怖だよ。なんで、なんで、サナと並べる恐怖感。恐怖ではない。恐怖じゃない。可愛いじゃん。なんか、なんか、なんか、なんかランドセルっていうよりかはリュックサック。わかる。で、見て、ここコーヒーカップに見える。ここね、縫い目、縫い目。そう、うちもそれこだわった。そう、真ん中。え、皆さん、どっちが、え、待って、モモカの絵ももう一回見たい。あー、あー、2勝負。え、モモカの食パンにしか見えないんだよね。飾り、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 桜もいるからさ。でもね、あれ、横田のはマグカップにしか見えない。そう、なんでよ。さあ、どっちが可愛いですか？皆さん、コメントお願いします。モモカが多いね。やっぱモモカが強くなった。はい、ということで、今回の勝者もモモカということで、横田をお下がりください。はい。じゃあ、私か。じゃあ、はるちゃん。モモカ強いです。やった。モモカ強いよ。意外と。いきますよ。はるかのランドセルまで。3、2、1、じゃん。え、うまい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 。うまい、うまい。かわいいし。すごい。セリーの
絵のセンスがない。本当に女子力が違う。あの聞いて、あのね、これはね、あの立体、あちょっとここはなんか四角で描いちゃったからちょっと、うん、でもハートついてるところ可愛いと思う、うん、でしょ、うん、これは春のランドセルについてる、ここについてるハートをイメージしました。はい、いいと思います。どっちの絵が、どっちだろう。でも春真っ黒の方がいいかもしれない。皆さんコメントお願いします。春が多い、春だな。負けたの。ということで今まで勝ってたももかが脱落ということで、ももちゃんお下がりください。ももちゃんおいで。自信はあるの。新女王だよ今のところ。いやでもさ、これさ、ルリちゃんはさ可愛い絵を描くじゃん。描けないよ。そうですね。ルリちゃんお願いします。字が可愛い。まずいややばいよ。じゃあね、ルリの可愛いランドセルまで3 2 1じゃん。可愛い。可愛いよ。これルリじゃない。可愛いんだけど。どっちも可愛いわ。でも僕ない。ゾウさんみたい。かわいい。でもね、ランドセルっていうお題がまず難しかったっていうのもある。それな。制服とかが良かった。どっちが上手い？かわいい。皆さんどっちだと思いますか？いい勝負じゃないこれ。うん、どうだ？やなんだけど。コメント見よう。かわいい、かわいい。ルリ、ハルル。わぁ。どっちが上手いですか？どなちも上手い。あ、ルリかも。あ、でも、あー、微妙だな。ハルも多いけど、ルリも多いんだよね。そう、めっちゃいい勝負今。でちょっと、ここは暫定メンバー4人で、どっちが上手いか言う。うん、あ、じゃあそうだ。あとじゃあ観覧に来てくださってる皆さんも手を挙げてくださいね。つらい。いきますよ。じゃあ2人は目をつぶってて。はい、いい。春のランドセルが上手いと思う人静かに手を挙げて。おう、はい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 。じゃあルリのランドセルの方がいいと思った人手を挙げて。はい、結果が出ました。どう？いい、めっちゃよく、超半分で分かれてた。一人差ぐらい、本当に。そこイチャイチャしないでください。してないよ。はい、じゃあ結果言いますよ。勝者は、はるか。おー、はるかだったよね。あってたよね、はるかだよね。ありがとうございます。でもめっちゃ良かった。ルリも可愛かったよ。どっちも良かった。あの遠藤が、ちょっと意外と遠藤センスがあるからさ。あ、じゃあ最後に来た。じゃあ遠藤、ちょっと楽しみですね。でもね、遠藤さん行きますか。ランドセルが分かんなくて。妹いるでしょ。妹はそっちいるんだけど、投げ捨ててるから。いや、見えるよ。見ましょう、遠藤の。遠藤のまで。やばいよ。いきます。3、2、1。待って、遠藤のさ、桜じゃなくてガが飛んでるしか見えないんだけど。桜じゃん。え、ガに見えない。ガに見えた。なんか、すごい、なんか遠藤とルリの絵が似てる。そうそう、しかも顔みたい、顔が。そうそう、あのね、ここは、あの、金具みたいなのあるじゃん。それをちゃんと描いたのと。なんか顔、口、耳みたいな。かわいい。待って。被り物感だって。どう？皆さんどっちだと思いますか？コメントしてください。春が多い。春が多いね。いやいや、そんなことはない。遠藤がちょこちょこ見えるけど、春が多い。うん、そんなことはないですよ。遠藤のネズミっぽいって。ネズミ？誰だよ、ネズミって言ったら。でも分かるかもしれない。でもさ、これ買ったら何かもらえるんですか？まあ、それはちょっとお楽しみですかね。春が多いです。春が多い。やったー。これは勝者春になります。春の勝ちで、春の優勝でーす。お絵かき対決は春でした。はい、ということでね。はい、ということでふわふわのお絵かきチャンピオンは岩崎遥です。イエーイ、ありがとうございます。おめでとう。ありがとうございます。やってみてどうでしたか？え、難しかった。難しかったよね。お題がダメかもね。最下位でした。お題が難しい。お題のせいにしないでみんな。まあお題を選んだのはね、結構サナだったよね。ランドセルって言ったのサナだったよね。うちはなんかランドセル描きやすいかなと思ったのに難しかった。そうイメージはついてんだけどね。そうそう、全然描けないっていうね。え、やば、あんなにさ公園とかでさ下手な絵をさ出しまくってたのに優勝しちゃったんだけど。確かに。え、でも結構自信あったの、意外とこのメンバーだったら。自信ないって言ってたのに。今頃負けてから。ありました。動物じゃなかったからまだよかった。え、多分動物だったら勝ってた。そう、動物は本当に。動物だったら勝った。横田は本当にひどいから。この話は終わったら次行きますよ。ということで以上、お絵かきナンバーワン決定戦でした。続いての対決はですね、すごいですよ。何ですか？女子力対決ですね。本当の女子力ですか？そうですね。本物の女子力を競えるかもしれない。はい。続いての対決はこちら。
ドキドキ妄想ドラマナンバーワン決定でーす。みんなイエーイ。だからやだよ。さっきのマヤガヤどこへ行ったんですか。だからハルトたちはこれが嫌で、あのずっとバラエティーが嫌だったんです。本当すごい嫌なものが見えた。本当に見えた。やだやだやだ。まずね、皆さんいいですか。超緊張。どうしたのどうしたの。はい。箱のね、この中にね、シチュエーションが何枚か結構入ってるんですよ。で、これさ、ね、ガチでさ、打ち合わせがないからそうなんだけど。本当にガチです。すぐ考えなきゃいけないんだよ。リアルガチです。はい、これの中のシチュエーションを1枚引いてもらって、アドリブでセリフを言ってもらいます。ふわふわね、6人の中で一番視聴者さんをドキドキさせられるのは誰かという。無理、自信がありません。全く自信がありません。こちらも視聴者の皆さんに判定していただきます。あのね、コメント読んでるとね、あのね、圧倒的に多いのが、さなちゃん頑張れっていうのが圧倒的に多い。やったー！みんなありがとうー！ありがとうー！なんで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 。さなちゃんはさなちゃん頑張るよ。春頑張っても来てるよ。ありがとう。ももちゃん勝てるじゃん。ももちゃん勝てるじゃん。得意じゃないですよ。はい、じゃあ誰からいきますか。嫌だ、嫌だ。さっき1番やったから誰から。これ遠藤から。あ、遠藤から。いや。そこ1番ね、春です。遠藤は、あの、遠藤が、もうこっちからやったんで、こっちからいきます。あ、そうだね。そうだね。でもね、最後ってこと？違う、これはもう、言っていい？引いた遠藤が悪い。そう、遠藤が悪いね。え、これってみんなで一緒に引くの？一人ずつ引いて、引いて、でもそしたらあれじゃん。アドリブじゃないか。一回一人ずつ引いて、開いて、それをすぐにやるってことですか。そうじゃないと。それじゃないと。じゃないと、みんな考える時間がバラバラになっちゃうから。あ、そういうことか。考えられないのか。遠藤今日気がすごい悪いんだけど、まず行きます。遠藤から行きましょう。では遠藤、くじ引きを引いてください。嫌だよ、これ一番最後になる。嫌なの？遠藤からどんどん。そうでしょ？全然前が大丈夫だから。前が大丈夫とか言わないよ。待って、本当にこういうのが不得意すぎる。では、遠藤のお題まで、どうぞ開いてください。タラン。見たい、見たい、ダメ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 。見せて、見せて。違う。違う。違う。何が出た？違う、違う、ちょっと見せられないものが出ましたので。何ちょっと、もう一回引きますね。これはちょっとね。違かった。違う。いいよ。置いとこう。いいよ、持ってきます。はい。待って、全然違うのが出てくる。これさ、やばい。箱が違う気がします。箱が違う。これありますか企画。やばいやばいやばい。シチュエーションじゃなくて、これ企画やりますか。やばい、違う違う、これ。企画の感じが出てきた。真逆ですか。あ、ちょっと少々お待ちください。ね、シンキングタイム。コメント読んでこう。これって読もう。なんかちょっと、ちょっとね、事故が。生放送なんで、こういう時もありますよね。そう、あるある。いや、でもね、結構ね。確かに、ルリ骨格選手権優勝してるからいける気がする。あれは考える時間があるからでしょ。でもさ、ルリはいつも可愛いから、何しても可愛いから、多分ね、優勝。え、こういうのね、意外とね、年上組不利なんだよ。振り切んなきゃいけないよね、横田。やりにくいんだよ、とっても。でも横田は全然大丈夫。遠藤は、そう。大丈夫ないかもしれない。いいんですよ、私。放送事故、笑った。そんなに？まあ、生放送なんでしょうがない。生放送だからしょうがない、みんな許して。はい、ということで。あ、来ました。シチュエーションのくじを。ちゃんとこっちが本物ですよ。よし、遠藤から行きましょう。では、遠藤引いてください。はい。これブラウン君が応援してる。怖いよ。ブラウン。怖いよ。待って、長い。いけ。何怖い。イエーイ。させられるか。でちょっとさ考える時間を与えて。これ視聴者ドキドキってどういうこと？これドキドキするの？仲直りで。仲直りでドキドキさせるの。仲直りでドキドキ。だから喧嘩の後の仲直りでなんか気分させればいいんだよ。わかった。すごい難しくない？私もわかった。わかった。え、無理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 。これが良かった。これは意外と有利だと思う。いや。割と有利だ。いきますよ。もう行きます。ではエンド行ってください。早くない？みんなちょっと意地悪じゃん。だってないですよ。これがよかった。すごい、ここに。頑張れ。ちょっとエンド焦ってる、エンド焦ってる。待って、いるなんかいるなんかいるジョイマンじゃない。ジョイマンじゃない、やめなさい。リリカだろ？え？エンド、これ？いきますか？じゃあ、
仲直りの後の喧嘩。遠藤美優の喧嘩の後の仲直りのシチュエーションまで、3、2、1、パン。いや、さっきは本当にごめんね。遠藤が悪かったっていうか、あんたに強く当たりすぎちゃったから。でも、もう、そういう風に意地悪とかしないから、これからは二人で仲良く一緒にやっていきませんか？ときめいた、ときめいた。全米がときめいた。でもいつもの遠藤じゃなかったと思う。いつもなんかさ、なんか、おいみたいなのじゃなかったから。そうそう。いつも遠藤さ、あの、ステージとか劇場でやってる時はさ、バーカ。バーカ。バカにすぎない。え、でも映画行ってるじゃない？かわいかった。いや、待って。何もドキドキする場所がないなって自分で思った。ときめいた、ときめいた。あれの映像が見れたな。いやいや、だって。いいと思う。ほら、大丈夫です。いつもと違う。あら、指輪プレゼントしてもらってます。ありがとうございます。誰かありがとう。誰だ？やだやだ。次、ルルちゃん弾きますか。やだよ。これね、時間がなさすぎるっていうのと、ちょっと恥ずかしくない？わかる。あの、待ってるこの時間が、地獄でしかない。え、待って。めっちゃ楽なんだけど。なになになに？じゃらん。弾くの早いな、あなた。地元の方言で好きな人に答える。これやばーねえ、やばーやばーしかも方言ないからさ、明るいの場合。そうなんだ。じゃあ、ルリちゃん行きましょう。じゃあね、ルリちゃん準備お願いします。方言ないよね、だって東京だもんね。ずるいよ、自分で見ないタイプ。告白簡単じゃん、いつも劇場でやってるから。そうだよ、ルリちゃんじゃん。これね、聞くものでね、ルリとかあるかも。大丈夫大丈夫、ルリちゃんは大丈夫。はい、行きますよ。では行きます。いい？それでは、吉沢瑠璃花が挑戦する妄想ドラマ、地元の方言で好きな人に告白です。お願いします。好きです。私の一番になってください。やばい。なんかさ、いちいち間の取り方がさ、かわいい。すごい。やばい、さすが、さすが優勝。もう優勝副賞されてるよ、ルリ。しないで。嫌い。なんでだろう、ルリがやると遠藤やり直すって出てくるぐらい。もう無理な気がする。見たんだけど、なんで遠藤っていつもあんたって。そうそう、あんた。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 上から目線かい。もうなんか、ルリちゃんが可愛すぎて遠藤。でも私優勝なしですか？うん、なし。なし。ルリちゃんないで。ルリちゃんが可愛すぎちゃうわ。いや、わかんないよ。まだね、視聴者の皆さん優しいんだよ、きっと。はるちゃん担ぎ。じゃあね、はるちゃん引いてください。最後嫌なんだけど。最初に引けばよかった。え、マジこれ引くもの大事だよ、みんな。大事大事大事。怖い。なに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 ？年下の男の子が甘えたらお姉ちゃんがある。これ難しい。わかった。これ年下だぜ。これがよかった。下だよね。年下だぜ、ハル。え、お姉さんキャラって難しくない？難しい。なかなかかも。頑張って。意外と得意だよね、こういうの。あ、でも、年下だけど、兄弟はお姉ちゃんだから。よし、じゃあ行きましょう。行ってらっしゃい。妹の。妹の。はるちゃん行って。意外とね、この時間あると思ってもね、何も考えられないからね。本当になんか、この会話で全部考えられる。いきますよ。どうしよう。いいですか？怖い。それでは、岩崎遥香が挑戦する妄想ドラマ、年下の男子が甘えたくなるお姉さんのキャラで、です。お願いします。どうしたの？なんかあった？なんかあったら春に相談してきな。あと、いつでもギューしてあげるからね。やばー、かわいい。ギューして。かわいい。この後きついって。だんだん上がってくる。ハードル上がりすぎる。上がりすぎる。やばい。すごい、めっちゃいい。あの、私小学校今4年生のいとこが男の子なんですよ。だからちょっとその子の対応をしてみました。かわいい。羨ましいね、その少女のいとこが。ユースされたの。なんかさ、冷静に見えるでしょ、今。見えるよ。めっちゃ足震えそうなんだけど。そうでもないよ。エンドもう死んでたからね、終わった瞬間。もう、小時間のように足ガクガクだからね。わかる、その気持ちが。すごいよ。回ってきた、最後やだよ。じゃあ、横田さん。え、多分
ね、この中では一番ね、こういうのが得意だと思う。うん、得意、シャナも得意だと思う。いつもね、お客さんにフーフー言われてるけど。あざとい女子ですね。羨ましいといつも思ってるんだよ。そう。はい、じゃあ弾いてください。ね、待って、ね、待って、待って、待って、これさ、めっちゃむずいわ。大丈夫、よかったならいける。これエンドやりたかったの。一番得意だもんね。それの方が楽じゃん。クローゼットって？口を開かないで。ルルルって告白するの？そう。難しい。じゃあ普通に告白すればいい。難しいよ。頑張る横田の、いける。はい。でね、横田のね、この告白の前にね、一つお知らせがあります。このままのね、ペースでいくとね、500万ハートが達成いたしません。おぉ、達成いたしません。達成するのが達成できません。達成できません、ね。できません。なのでね、今から横田がね、もうね、告白で使うこのクマちゃんをプレゼントするということで、皆さん、ぜひ、ハートいっぱいお願いします。じゃあいいですか、横田さん。え、これ顔隠す隠す？隠さんね。隠してダメですよ。横で横に一緒にいながら。口動いちゃうよ。はい、いきますよ。それでは横田みゆきが挑戦する妄想ドラマ、腹話術で愛の告白です。どうぞ。ねえねえ、好きだよ。ギューして。でもね、横田のおかげでね、一気にハートが増えました。そんなことないって。すごい。皆さん、ハート確かに押してないわじゃないですよ。押してくださいね。私が押してあげます。やだ、本当に。あ、みゆきさんいるハートが。結構ね、横田に必要よ、今。じゃあね、桃香。この次きついわ。中3コンビですね、ここは。あ、そうです。そうです。待って、きつい。一番最後、やっぱりやだ。一番最初がやだ。来ましたか？はい。じゃあお願いします。なんだなんだなんだ、大丈夫、待って待って、いいじゃん、いいじゃん、一番無理だよね、一番楽だよ、一番楽、あのこういうの無理なんですけど、マガモでやらないで、マガモ、え、待って、じゃあママちゃん、はい、準備お願いします。大丈夫、どう、ももかならできる、いや無理だって、本当に俺だけ無理、いいですか。はい、じゃあそれでは塚田ももかが挑戦する妄想ドラマ、お兄ちゃんに、なんだ？おねだりする妹です。どうぞ。お兄ちゃん、お兄ちゃん、遊ぼうよ。遊びが嫌だったら、ギューして。かわいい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 。なんでここ3年ちゃんでみんなギューしてって言ってんの？違う。逃げ道。逃げ道。かわいい、それ。ただギューしてって言わなきゃいけないよ。これ減点ですよ、減点。ダメだよ。でも待って、ギューして言い出したの春ですよ。春はオッケーオッケー。続いてるとあれだよ。真似はダメですよ。真似ダメ、真似はダメ。で、最後に来ちゃう。ちゃんとアドリブでね。どうですか今のところ。あ、本当に無理、苦手。でもみんな可愛いって来てるよ。無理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 。可愛いって来てますよ、ちゃんと。多分、エンドの後は可愛いなんて来てはないんですけど、皆さんの後は来てますね。なんで誰も何も言ってくんないの。ね。いや、今喋れない。喋れない。ちょっと、チェリーの団結力、今日大丈夫？うん。あ、壊破壊しないでもらっていいですかね。さっきの口を振ってた。それではね、じゃあね、今日のラストいきますよ。頑張って。はい、じゃあ弾いてください。どうしよう、どれ弾こう。どれ弾こう。シャッて打ったのが。いけいけ。うん、神様。神様。これはね、サナ。ここから入ってんの？もう準備してます？何がもう可愛いポイント出してね。ねえ、無理！あ、サナじゃん、サナじゃん、サナじゃない、サナだよ、いけるいけるいける、サナいけんじゃない、いけるいける、無理無理、エンドもそういうのが良かったの、ツンツンじゃないもん。じゃあ、いいですか。え、待って、全然思いつかない。ツンツンするってどういうこと、意地悪ってこと。だから、あのちょっと、なんていうの、だからツンデレのルリの8割の方、ルリの8割、いつものルリで、そう、いつものルリをやればいいんだよ。いいじゃん、見本がいる。いけるよ、サナいけるいける。じゃあいきますよ。無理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 
ね、みんな見てんだけど。そう、メンバーがね、いるんですよね。じゃあ、いきますよ。じゃあ、それでは、羽西さなが挑戦する妄想ドラマ、ツンツンした、ツンツンする告白、ツンツンした告白です。どうぞ。もう嫌い。なんでさ、いつもさ、さらにさ、キューしてくんないの？たまにはさ、キューしてくれてもいいんだよ。好きだよ。キューして。キューしてって言っちゃった無理なんだけど、ツンツンできない。かわいい。キューしてた。かわいいよ、サナ。かわいいよね。デルデルだったよ。デルデルだった。ツンツンしてない。ツンツンしてた。ちょっと嫌いって言ったもん、ちゃんと。いや、ただただデレデレしてる女の子でした。うん、でも可愛かった。可愛かったから大丈夫。可愛いな、可愛い。はい。ということで、視聴者の皆さん、コメントで誰が一番キュンキュンしたか、コメントお願いします。え、どう？みんなコメント見て。読んで読んで。あ、もう恥ずかしい。携帯にロックがかかってしまい、見ることができなくなってしまう。何をしたんですか？何したの？パスワードがつかなくなってしまいました。どうどうどう見て。遠藤のやり直し希望。誰？遠藤、やり直し希望とか良くないですね。めっちゃお題が悪かったよ、あれは。春多いかもしんない。春多い。多い。春多いわ。え、マジで？すごいよ、春2連勝になっちゃうよ。え、やったー。すごい。え、春多いかもしんない。やばいよ、みんな負けてらんないよ。え、誰だろう。たまに言えば遠藤っても来てるよ、みんな。どう？ダメ？遠藤やり直しが来てる。やり直しが来ちゃってる。それはきつい。やり直しはきついよ、みんな。もう無理だよ、女子力。しかもさ、レモンのメンバーがさ、ね、窓から見てんの、うん、超恥ずかしい。ママということでね、じゃあ、あ、決めちゃっていいですか？決めちゃってください。誰だ？え、これいい勝負かもしれない。いい勝負？嘘。誰できる？お題あります？いいです、まだ行きます。いいです、いいです。あるよ。最後、推理使い。二人行きますか？あ、二人行け。誰がやんの？まず遠藤にしよう。いやいやいや。やり出し気もね。いやいやいや、ここあれだよ、もう人気の二人がやって決めればいいんじゃないかな。じゃあ春？春じゃん。いいよ、春や、あの、勝てるんだったらやるよ。おー、じゃあ。じゃあ、春かともう一人。遠藤。遠藤、遠藤、遠藤。ここは遠藤。本当に嫌だ。ごめん、本当に嫌だ、私。いっぱい聞いてみんな、聞いてみんな、女子力高いこと一つ言って、昨日自分でアイロンかけたの。おう。それ女子力高いの？当たり前でしょ。高いよ、ちゃんと自分でアイロンかけたんだから。じゃあ、エンドから行く。やだ。あ、じゃあ、春から行くね。最後の鳥をエンドで。あ、そうだね、締めだね。ね、本当にやりたくない。では、行きます。何、何？難しい。わ、難しい。うわそんなんさ、これ逆なんじゃね？そう、ナンパだよね、ほんとに。確かに。いってらっしゃい。はい、頑張って。頑張れ。あ、じゃあ、ブラウン持ってきて。ナンパ。ブラウンで可愛くなるの、ずるいぞ、お前。逆。ナンパ。うまいよ。じゃあ、いきますよ。それでは、岩崎遥が挑戦する妄想ドラマ。カフェでバイト中、かっこいいお客さんの LINE を聞き出すまで。3、2、いく。あの、一緒に写真撮ってもいいですか？あの、今撮った写真送りたいんで、連絡先交換してくれませんか？頭いい。頭いい。これ、私、あの、好きな自分のアイドルの女の子とかに、撮ってもらってさりげなく聞くっていうのはあります。うわ、何も実演済み。あの、そうなんです。私の仲いいアイドルの。自分じゃん。映画出てた時のアイドルの子たちはみんなそうやって LINE もらう。頭がいいです。すごい、小悪魔って来てるよ、コメント。小悪魔ちゃん。いやー、恥ずかしくなってきたじゃん。いや、そりゃ恥ずかしいでしょ。だってお題がもう逆なんだもん。じゃあもうね、ここでね、勝敗を決めて。では、遠藤の、やだ。遠藤やった最後。やりたいでしょ、遠藤。なんで聞かれてんの？もう。もうないもん。え？残りだよ。いいのは来そうじゃないが、いやいや。なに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 、ほんとにやばい、なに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 、いいじゃん、これは、え、いいかも、これはこれはでもやりやすくない、やりやすくないでも、これはえ、これの
が絶対やりやすい、あんなツンデレより。ごめんね、何がやりやすいのこれの。え、簡単じゃん、そんなさ、しょっちゅう漫画とかさ、アニメで見てないでしょ。シチュエーションだからさ、映画見てないでしょ。映画よく出てくる。アニメとかあるじゃん、あるじゃん、ないあるじゃん、あるじゃん、有名な映画、有名な映画あるでしょ。何？頑張れ。こうやって考えようとしてんのか、エンド。いやいや、ダメだ、ダメだ、ああ、ダメだ。違う、そんなことない。ダメだぞ。え、今考えてる？全然。今考えてるでしょ。どうしようかな。エンド、わかんないな、あの映画。考えさせない、考えさせない。エンド、早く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 。レモンが見てるよ。レモン帰る時間なくなっちゃうよ。ごめん、ごめん。では、エンドの、二人きりの観覧車デートの告白。考えてる。観覧車デートまで。3、2、1、9! もうちょっとで、てっぺんついちゃうよ。でね、てっぺんついたらさ、そこに書いてある、好きな人同士で、チューするってやつ、一緒にやってみない？そのさ、なんで、頑張れすればよかったの、絶対それと同じようにしたから。バカだな。バカだな、考える時間あったのに、あと、あまたやり直しか。なんですか。今日のチェリーめんどくさいよ。どうしたのみんな。いつもでしょ。いつもめんどくさいんだよ。ダメ？誰が多いですか。てっぺんついてないんかいって。確かに。てっぺんで丸だもん。無理だよ。はい、ということでですね、6人全員終わったということで。結果発表したいと思いますね。どうしよう、エンド受けるって来てるもん。もうエンド受けが本当に受けるって来てる時点でもう皆さん誰が勝ったと思いますか。コメントをください。どうしよう、春多いやった、うん、皆さんコメントお願いします。だからさ、まあねこれ春2連ちゃんじゃない。え、なんかこれさ、もしさあれでよし、なんか景品が食べ物だったらマジで勝ちで最後も頑張るよ。食べ物目当て、はい、じゃあもうということでね、エンドの独断でも決めちゃいますよ、優勝だ、優勝。はい、自分で言わないで、自分で言わないで。エンドとか言ったらぶん殴るよ。殴るぞ。いやね、もうね、ちょっとね、決めました。はい、ふわふわ妄想ドラマ、ナンバーワンは、岩崎遥香です。2連勝でございます。ありがとう。今日の遥香強いね。どうした、遥香すごいな。でもね、今日ね、私服めっちゃね、女子なの。可愛かった。あんなね、ズボンなんて履いてない。そう。今日、あのね、スカートできたの。ワンピースよ。生まれ変わった今日、びっくりした春が、女子の春が強いよ。今日ね、ちょっとね、学校のね、と女の子がね、一緒になんか原宿巡ろうって言うから、行ってきました。いや、じゃあね、それで強くなったのかな。で、今のところ2連勝中の岩崎遥香ですがね。でしょ？まあじゃあ次があるんでね、皆さん頑張りましょう。はい、以上、妄想ドラマナンバーワン決定でした。イエーイ、ちょっと恥ずかしくなってきた。はい、そしてですね、こちら最後の対決でしたね。多分きっと最後かな。はい、最後の対決になります。続いての対決はじゃらん、スイーツデコレーションナンバーワン決定戦です。イエーイ。どう、ここに来てみんなやりたくない？これ春ね、一番やりたかった。やりたいって言うの。食べたい。終わったらおいしくいただきましょう。食べたいです、はい、ね、いいですか。まずね、こちらはですね、スイーツデコレーションのセンスで競います。え、かわいい、おいしそう、カラフルなどね、テーマはそれぞれにお任せします。はい、こちらもね、視聴者の皆さんに判定していただきたいので、皆さんコメントよろしくお願いします。はい、コメントだけじゃなくてね、ハートもお願いします。はい、それではね、ここにたくさん用意していただいたんで。うまそう。すごい食べたくなる。あ、でも美味しそう、うん、もうこれだけでも美味しそうだけどね。いいですか、じゃあ皆さんデコレーションの準備を。はい、ベリちゃんそれ置こう。はいはい、じゃあこれはね、メンバーが美味しくいただきます。いいですかね。はい、うん、髪縛りたい。ごめんなさい、もうやっちゃって大丈夫です。なになになに。はい、じゃあいきますよ。え、待って、ね、どうしよう。ホイップを、スイーツデコレーション、ホイップを、みんなじゃ手拭いて。ホイップを、
ありがとう。じゃこれ最後の対決なんで、皆さん気合い入れてくださいね。でも春が2連勝、2連勝してるから。いやいや、最後は100ポイントですよ、もうこちらもちろん。何勝手にルール決めてんの？最後は100ポイントですよ、皆さん。何勝手にルール決めてんの？春意外とお菓子作り得意で。え、でもいい？春料理得意だもん。みんな聞いてたって。今さ、これでさ、春が優勝するって思ってたらさ、いや、まあ、やる気出ないじゃん。だから、最後は100ポイントよ。これを勝った人が。せめて50ポイントだよ。でも50ポイントでも優勝できるから、みんな。じゃあね、気合い入れていきましょう。はい。じゃあね、最後の対決、スイーツデコレーション、いきますよ。よーい、スタート。次、ホイップ貸して。いいよ。ホイップ最後のずるいぞ。ここも何使っていいの？手で触っちゃうよね。いやー、ね、ちょっとそっちの食べたいんだけど、めちゃめちゃ食べたい、そのまま食べたい。おい、まあ、パクったな、スカボブがパクってるぞ。え、無理、出ないんだけど、待って待って、何これ、このホイップ難しそう。何これ、どうやって押すの？ねえ、でも頑張って出して。ああ。え、でもホイップどこ？ホイップ足どうする？あれ出ない。え、出ない。お湯が欲しい。うん。ホイップちょうだい、さま。待って待って。やばい。ホイップゲットできないって意外とできないかも。手でいきな。疲れた。やばいやばい。え、出ないのね。でもこの前までさ、バレンタインあったし、ちょうどもうすぐだ。ホイップ出るし。手振った。次ホイップ。オッケー。え、こっちも出ないんだけど。全部多分全部で、お湯がないと多分それは出ないよ。もうやだ。諦めないの、ルリちゃん、頑張って。よかった。悲しい。食べちゃった、おいちい。おい、おい。何やってんの？おいちいよ。みんなちょっとデコレーションしてね、ちゃんと。できない。待って待って。どうやって出すの、これ。親指でやるといいよ。下手くそ。コンペイトー大好き。え、これ何？なんか、何それ？ブドウみたいな。ね、落としてるし。ね、ごめんね、落とすのはしょうがない。後で全部拾ってあげるから。お姉ちゃんが。何言ってんの、さ。何お姉ちゃん。知ってる？これってね、チョコレートの部分ね、あのね、温めちゃうとね、逆に固まって出てこなくなっちゃう。髪邪魔なんだけど。ありがとうございます。うん。やばい、食べたい。美味しそう。びっくりした。待って難しい。お湯が来たじゃん。めったにこんなことしないから無理かもしれない。最近料理作ってるっていうの嘘か、エルちゃん。それは本当です。それは本当です。やばい、めっちゃ聞こえた。今日言ってないんでやめてください。ねえねえ、次貸して、はるちゃんの借りたいよ。じゃあそれも温めて。温める。はい、あとこれ時間決めなきゃ。え、時間あと1分ぐらい。それ何もやってない。ベルちゃん急いで。あっちいよ、あっちいよ、あっちいよ、助けて。あ、待って、どうしよう。これさ、開いてるからダメじゃない？出しちゃう。え、つけちゃダメじゃない？もういい、サナ、お湯だ。ね、なんで？もういいよ。あと1分だよ。ほんとに出ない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 。それ使っていいのか、みんな。ルリちゃん何も出ない。噛んじゃダメ、噛んじゃダメ。え、どうしよう。出ない出ない出ない。もう出ないよ。ね、食べるな、ハグ食べんな。え、出ない。これ女子力のなさが丸分かりだった。大丈夫、みんな、お湯ください。みんな大丈夫。あと1分だよ。ぐじゃぐじゃ。あと1分だよ。どうしよう。みんなあと1分だよ。出たな。時間を忘れさせろ。やばい。
出てきた。はい。じゃあ次どっち行く？春行く。春？はい。じゃあ皆さん覚えておいてくださいね。うまいわ。ね、ね、ホイップやばい、ホイップやばい。もう一度紹介して大丈夫？はい。もう落としていい？いいよ、置いていいよ。じゃあ春ちゃん、春ちゃん行こう。線ついちゃった。な、まあいいな。で、これさ、線つかず。大丈夫かも。ねえ、出なかった。前に来る。いや前行った方。こんくらいでいいですか。おいしい。はい、はるちゃんの。本当にやだ。もう食べちゃいな、みゆき。食べたい、なんか。お店に売ってそうです。みんなダメだよ。あ、あ、ダメだよみんな。はい、じゃあ次、はるちゃん終わり。ね、ダメだよ、気になるお菓子持ってかないで、エンド。ももか。はい、ももか、行きましょう。何エンド自分なり自信あるから最後に回そうとしてんの、ハル、自信あるで、ハル、ハル、うまい、みんな見て見て、みんな見て、あ、かわいい、うん、どうですか、かわいい、かわいい、ほんと思ってる、うん、これ、うん、絶対思ってない、絶対思ってない、なんか緑がかわいいよ、はい、以上です。じゃ次ルリちゃん最後に行く、もう、ね、やだやだ、ルリ先行く、さない行こう、イエーイ吉田ルリカがラストです、ね、やだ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 よ。はい、サナのスイーツデコレーションはこんな感じになっています。なんかカラフルにしました。いい、ここにハートちゃんとつけたの、うん、かわいい、かわいい、ここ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 、ここハートで、コンペイトいっぱいかかってて、お菓子のオチみたいな、でもここのここはぐちゃぐちゃなのは気にしないで、ほら、はい、サナのでした、はい、サナのでした。じゃあ次エンドいきます。なんかエンドはもうね、違う、エンドは、はい、こちらです。うまくないエンド。うまいけど、春のイメージから言わせてもらうと、幼稚園生が作るやつ。違うの。あのね、ピンク乗せすぎちゃいました。違うの。可愛くでしょ？美味しいじゃん、こういうのってやっぱり。可愛い、美味しく。もうすべてを詰め込んだカップケーキがこちらになります。はい。もう美味しそう。カップケーキっていうかデコレーションしただけだけどね。そう、デコレーションです。もうね、やっぱりね、贅沢に行きたいじゃん、こういうのって。だからとにかく女の子の可愛いを詰め込みました。投票お願いします。はるちゃんダメですよ、今デコレーションしちゃう。1個落ちちゃった。落ちちゃったの。はい、じゃあね、ラスト。ラスト、ルリちゃん、ルリちゃん、何してたんですか、この何してたんですか。これは期待するぞ。シンプル、シンプル。ルリちゃん何をしたの。ルリちゃんこの何分間何してたんですか、あなたは。何をしたんですか。何をしたらこうなんですか。真ん中にハートが1個。何、真ん中かぶした。最後のかじったでしょ。かじったでしょ、本当にかじったみたいになってる。ほら見てください、これここはげちゃうの、ちょっと他のやつのはげてなかったよ。はげて、はげて、はげてなかった。違うの、白いチョコをぐるぐるってしたから、これでしょ、これこれこれだったんだけど、とっても全てはこれのせいだ。それがある。いやでもね、それを自己主張が考えてやる。でもいちごちゃん出たよ、この子の、はい、ちゃんは。じゃあ皆さん戻ってください。はい、これ誰だろう。え、これ春自信あるよ。エンドも自信あるよ。春もある。聞いて、コンペイトがうますぎる、はい、やめなさい。はい、それではね、7人の中で一番デコれたのは誰かということで、皆さんぜひコメントお願いします。見よう見よう見よう、ね、え、結構ね、言っていい、うん、自分で言うけどエンド多いよ。うん、それすごいよ。でも春もいる。あ、春、春も多いよ。春かエンドが多いかもしんない、うん、ルリちゃんがね、ちょこちょこ出てくるよ。多分ルリちゃんはあのもうなんか可愛い投票で、そのルリちゃんはちょっと一番可愛いのはルリちゃんだけどね。うん、可愛いよ。うん、どうですかね、春多い気がするんだけど。どう、エンドも多くない。いや、春も多いよ。春が多い気がする。うん、春多い気がする。でも横田も今ここになって多くなってる。はい、ということで、結果が出ました。いいですか、覚悟はいい、皆さん。うん。で、願って願って。無理です。ふわふわスイーツデコレーションナンバーワンは、ルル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 不器用なわけでもないし、うん、でも春のね、作る料理美味しいんだよね、うん、そうです、いつも作ってくれるんだけど、でも確かにおしゃれ、うん、うん、あの某あの有名カフェ店のイメージしました。うん、うん、おしゃれ、うん、ちなみにルリちゃん感想いいですか、もらっても、うん、どうですか。頑張った、最後の3秒くらいで頑張った。じゃあここに置いてあるの、ちゃんと飾りが、そう、ね、飾り置かれてんだよ、ね、集めたんだよね。ストックはありました。でもここまでしか行きませんでしたね。チョコが出なかったです。はい、これどう、まあ、ももかは、いや、これはまあルリの進化系みたいな。ルリが、確かにね、ルリも多分あのね、
ホイップが大切だなって思った。ホイップは生クリームね、自分好きじゃないから。あ、そうなんだ。そう、なんか後で食べること考えてやめなさい、そういうのちゃんとね、デコレーションしてください。ピスタチオとか食べれないけど。やれちゃう。最後になんか言っときたい人ある？サナは、はい、サナと遠藤の幼稚園生みたいじゃない？え、なんか2人似てない？ちょっとぐじゃぐじゃ、ね、にこれが美味しかったの。こ れ, これね、はい、まあ、はい、出なかった、うん、出なかったということでね。お湯入ってる、これ固まってる。はい、そういうそういう、いいです、もう終わり終わり。はい、はいはい、以上デコレーションナンバーワン決定戦でした。ありがとうございました、はい、楽しかったです。それではね、これまで3勝しましたが、ふわふわチェリーの優勝者は誰がどう見ても岩崎遥香です。あ、ごめん、ありがとうございます。すごい、はい、優勝した岩崎遥香にはエンディングでご褒美があるみたいです。はい、いいの、そうですね、いいの。これからね、後半戦に移りますが、その前に現在のハートランキングを、総合ファンランキングの状況を確認しましょう。総合、そう、じゃあ皆さん座ってください。いやー、遥香すごかったね。うん、3連勝だよ、うん、見たか、みんな女子力はあるんだぞ。はい、じゃあいきますね。配信終了前の8時50分頃時点の総合ファンランキングで1位の方にメンバーの金下奈の私物をプレゼントということで、今の途中経過を発表します。はい、いきますよ。3位ボヘミンさん、おお、73,113 ハートです。おお、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、2位シュワンコさん、74,191 ハートです。おー、ありがとうございます。ありがとうございます。そして今のところ暫定1位チョメチョメニコさん、75,865 ハートです。おー、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、たくさんのハート本当にありがとうございます。皆さん後半戦も引き続きたくさんのハートよろしくお願いします。お願いします。はい、後半戦はですね、ふわふわレモンチームですが、赤坂瀬奈、伊藤小春、鈴木ひとみ、中野あゆみ、平塚ひな、山本七瀬、もつどうしま、リリカの7名でお送りしたいと思います。ではね、はい、MC の平塚ひなにバトンタッチしたいと思います。ひなちゃん、いらっしゃいますかね、おいで。あ、その前にじゃない、その後に、はい、見てましたよ。見てました。どうだった、ひなちゃん。やめて、恥ずかしい。ひなちゃんの役はどうだった？あの、そこの、そこになんかちっちゃい窓があって、そこから見てたんですけど。めっちゃ見てた。なんかね、あの、シチュエーションは見てなかったんだけど。やった！誰が優勝したんですか？春。全部春だよ。え？全部春優勝。全部春。え、じゃあ、春が優勝なの？女子力高いぞ。そうそうそう、私予想は瑠璃だと思ってた。うわ、そうだったんですか。はい、え、カップケーキはどうだったの？見てすごいよ。うわ、ねえねえ、ひな、誰が誰のか当ててみて。オッケー、優勝者の当てて。優勝、これ瑠璃でしょ、このなんかハート1個だけ。そう優勝者これじゃない？正解。そう、春の、春だよ。そうだよね。え、上手ね、すごい。じゃあ難しかったの。そうね、お湯がね、あったかくなくてホイップ出なかったから。あ、そうなの。楽しそう。じゃあまあね、こんな感じでふわふわチェリーをお送りしたので、はい、私たちは裏で待機します。はい、では、ね、配信見ながらコメントなどで参加するので、後ほどバトンタッチ。ではふわふわレモンに交代します。その前に桜並木の MV をご覧ください。どうぞ。皆さん、こんばんは。甘酸っぱい魔法をかけちゃうぞ。私たちふわふわレモンです。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。こんばんは。ということで、後半戦の私たちふわふわレモンもこちらのコーナーから行ってみましょう。30秒ふわふわ自己 PR。 イエーイ。メンバー一人一人についてそれぞれ自分で考えた30秒間の自己 PR をそこで発表するっていうやつですね。はい、誰からいきますか？端っこ。じゃあ、ひなから行く。じゃんけん、ひなから。じゃんけん、じゃんけんしちゃう。ナナセとひなで、じゃんけん。なんでそんな顔。楽しいね。せーの、最初はグー、じゃんけんぽい。よし。え、じゃあ私ね、いつもね、音楽のテストとかね、じゃんけんで負けて最初にやる人なの。じゃあ行こう、ナナセ。いらっしゃい。頑張れ。30秒だよね。はい。どこだ？ここ？ここ？ここや。ここ？
じゃあ山本七瀬の自己 PR スタート。はい、高校1年生16歳の山本七瀬です。最近ハマっていることはクイズ番組を見て一緒にどっちが先に回答できるかを勝手に競うことです。今日嬉しかったことは学年末テストが開催されたんですけど、うん、11教科中3教科100点取ってます、あと学校で怠け者の筆箱を使っているので最近あだ名が生ちゃんになっています。生ちゃん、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 お願いします。おー、なんかいいね、最初からいいですね。いいね、出だし好調、和むね。じゃあ次リリカ。はい、和む系なのかな。姿が素晴らしい。じゃあ我らがもっと OK ですか。はい、私もリリカの自己 PR スタート。こんばんは、ラーメン大好き元島リリカ16歳です。昨日は醤油ラーメンを食べました。上に乗ってたポークチャーシューがとっても美味しかったです。将来の夢はモデル、女優、お天気お姉さんにラーメンのグルメリポーターです。そして最近ふわふわメンバーには芸人のジョイマンさんに似てジョイマンって呼ばれるんですけど、私の名前はリリカです。リリカって覚えてくれたら嬉しいです。今日はよろしくお願いします。面白い、完璧なんだけど。ぴったりじゃん、ぴったりじゃん。すごいよ、さすがすぎる。最初にやればよかった。だんだんプレッシャーが。だって楽屋で練習してたんですよ、みんな。なんなんですかね、オーディションか。だってちゃんとしたタイマーで時間計って。やめてください。ぴったりやるから偉い。じゃあ次、ちょっと瞳も練習してたもんね。ちょっと頑張る。瞳も完璧系女子だもんね。頑張るよ。じゃあ鈴木ひとみの自己 PR まで、あ、自己 PR スタート。はい、私の瞳でハートをキャッチ。高校2年生16歳の鈴木ひとみです。よく見た目はふわふわしてるけど中身はそうでもないねって言われます。休日やお時間が、時間があるときは布団にくるまってずっと寝てます。それくらい寝ることが大好きです。あとは赤いラベルのコーラと赤いラベルのコーラと、あ、可愛い子が待って、可愛い子が大好きです。ピンクのものと、あ、そう、ピンクのものが、練習してたよね。いや、瞳高校2年生ですか。高校2年生って言ってたよ。あ、高校1年生すいません、間違えました。早いよ、もうすごいですね。ごめんなさい、やばいですね。じゃあ次、アイミーお願いします。アイミーも練習してたね。アイミーちゃんもしてたけど、もうやばいですね。はい、じゃあ中野あゆみの自己 PR スタート。はい、神奈川県出身、高校1年生16歳の、高校1年生だ、高校1年生16歳の中野あゆみです。実はこう見えて、中学じゃない、小学5、6年生ミリバスケットをしていて、中学校の3年間はバドミントン部でした。私花粉症なので、今シーズン花粉症の方一緒に頑張りましょう。はい、今日のラインライブは、あーい、みーにお任せ、よろしくお願いします。バイバーイ。すごい、すごい、本当にやだね。ダメだ、喋れないこと喋れない。ねえ、すごい。私負ければよかった、じゃんけん。本当だよ。本当だよ。あ、でも次赤坂。赤坂さん、私で大丈夫になるから。赤坂は練習してない人です。してない人ですね。大丈夫、最年長だけどね。でも我らが最年長。お願いします。頑張ってらっしゃい。じゃあ赤坂セナの自己 PR スタート。皆さんこんばんは。ふわふわで唯一の1990年代生まれ、最年長22歳の赤坂セナです。はい、私は運動音痴なんですけど、飛べない、走れない、泳げないの3点セットが揃っております。でもバドミントンは9年間やっていたので、人並みにはきっとできると思います。皆さん最年長の22歳、セナで覚えてください。ほっぺがよく伸びます。かわいいね。うまい。あ、もう、これチェリーの時どんな感じだったんですか、ね、チェリー余ってる事故。余ってた。レモンの方がクオリティ高い。レモン真面目だからみんな。そうなんですよね。ちょっとじゃあ小春ちゃん、頑張れ小春ちゃん、小春ちゃんお願いします。いいですか。はい、じゃあ伊藤小春の自己 PR スタート。はい、名古屋在住15歳伊藤小春です。お肉とお餅とアイドルが大好きで、お肉はハラミとタンが大好きです。誰かおごってください。メンバーからはメンバーからは独特だねとか、オンオフの切り替えが怖いとかよく言われますが、褒め言葉だと受け取っています。はい、毎日一生懸命生きてます。よろしくお願いします。
長いよ、30秒。なんかちょっと、もうちょっと、なんか言ってたじゃん。犬飼ってます。犬飼ってますよ。もう、長い。犬飼ってさ、15秒しか経ってなかった。そう、知ってる。いっか。え、なんかみんな上手ですね。ひなちゃん、ひなちゃん。最後。頑張ってみます。こっちか。違うよ。一歩前。緊張して。頑張れ。じゃあ、誰か。じゃあ、ひな、平塚ひなの30秒自己 PR まで、どうぞ。はい、皆さんこんばんは。高校2年生17歳の平塚ひなです。静岡県に住んでいます。好きな食べ物はハンバーグと甘いものです。そして家ではうさまるっていううさぎを飼ってます。うさまるっていう名前だけど、うさぎは女の子です。学校が大好きです。最近髪の毛を切りました。かわいい。かわいい。かわいい。失恋したのって言われるんですけど、全く失恋はしておりません。よろしくお願いします。イェーイ。失恋。してない。失礼。みんなしないもんね。どうでした？楽しかったね。楽しかった。いや、長い30秒が。30秒長かった、ね。永遠に感じられましたね。ファースでした、言いたいこと。はい、ということで、以上30秒ふわふわ自己 PR でした。ということでね、続いては、さっきのメンバー対決、チェリーさんがやっていたように、私たちもやっていくんですけど、はい、私たちのテーマは、バラエティなんですよね。はい、はい、そう。バラエティということで、まず、一つ目の対決は、せーの、縄跳びナンバーワン決定戦。イエーイ、縄跳びです。縄跳び。縄跳びって書いてある。この対決は、レモンチームの7人の中で一番縄跳びが上手いのは誰かというのを競うものです。一人一人跳んで、跳べた回数が多い人がカチッとなるっていうテーマ。20跳びできますか？できません。できないです。今縄跳び授業でやってるけどできないです。あ、じゃあできない人がいる。私はやりたいんですけれども。さっき楽屋でメンバーと話していたのは、普通の前跳びをどれだけ面白く自分らしく跳べるかバラエティなんでね。そう、バラエティだから面白くいきたいと思います。はい、はい、じゃあやっていきましょう。誰がいい？じゃあ縄跳び持ってるからひなから。嫌だね。嫌だ。じゃあ友人で行こう。はい、赤坂。学校だけでよくない？あゆよ順で面白くいってない。じゃあやっぱ3人通です。縄跳び得意なんだよね。縄跳び得意なんですって。だから面白く頑張ってって。面白くと前跳び？前跳びです。前跳びです。頑張って。いってらっしゃい。頑張れ。赤坂からですね。頑張れ。縄跳びやるの久々ですね。対決ですからね、これ。面白くね。じゃあ、面白くいいですか？面白く。頑張って。頑張り。面白くって何？じゃあ、いきます。赤坂の縄跳びスタート。あ、綺麗。もしかして終わり？終わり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 。引っかかった。引っかかったら終わりなんです。結構辛いよ。面白いというか、美しくというか、何でもいいです。飛んだ回数の方が分かりやすいのかな、やっぱり。飛んだ回数にしましょう。回数で1個引っ掛かった。20跳び分け。20跳び。飛べないよ、20跳び。飛びなければ飛ぶ。20跳び、分かった、20跳び。20跳び。前跳びなんて終わらないよ。20跳びでいいですか？もう一回いいよ。じゃあもう一回、20跳び。1回でも2回にすればいいじゃん。じゃあ、20跳びスタート。結構寄りなんで顔気をつけてください。本当にこれもやばいじゃん。何なんかだよ。水飛びってそんな難しいっけ？無理小春飛べる？飛べないよ。飛べない？飛べない人はどうすればいいんですか？普通の前飛びで2回にカウントすれば前飛び2回で1回に飛べない時どうする？
やってみよう。やってみよう。一回で二回って感じするんだね。前飛び。飛べない人は前飛びで。はい。ここ持てない。ここ持てない。ここ。できるかな。小春ちゃんの縄跳びスタート。遅かった。遅かった。これダメだった。もうちょっと早く。まだまだいけるまだいける。まだ鳴ってないよ。考えて。どうやって早く飛ぶの？これさ、幼稚園児が飛べない飛び方。あ、こうか。そうそうそう。なんかズシズシしてる。できん。縄跳びできん。これはもう回数じゃなくて、あのね、見た目ですね、これ。綺麗に飛べたし、これね、靴が悪い。でも赤坂の方が綺麗だったね、そしたら。本当？回数じゃなくていいと思う。見て、もう何でもいい。見て、美しく飛べた。そうだね。とりあえずどんどん行こう。行こう。行こう。じゃあ次、瞳。瞳できる人は前髪の問題ですね。そう、さっきちょっと崩れたから。怖いんですけど。大丈夫ですか？ほら、小春かわいいってきてる。本当にやだ。どんくさいってことじゃん。はい、じゃあ、鈴木瞳の縄跳びスタート。二重跳びじゃなくていいんだよね。うん。ね、どう？できてる？できてるよ。できてる？これいつまで飛べばいいんですか？前髪崩れそうだよ、前髪崩れそう。え、そうでしょ？前髪え、これいつ？私永遠飛べるんですけど。飛べる限り。前髪流れて、流れまで。ねえ、やめて。二重跳びやってよ。え、本当に頑張れ。頑張れ。くる。せーの。おめでとう。びっくりなんだけど。すごい。すごい。え、これ来たんじゃない？決まっとこう、瞳じゃない？やった。皆さんもコメント聞いてますよ。やった、疲れた。次、あゆみ？すごい。あ、疲れる。これ一つ、これスカートに見えるじゃないですか。なんですけど、中、ズボンになってるんで、ご安心ください。もう中古。一応、しっかり、しっかりよ。さすが。怖いから。怖い。すげえ。すげえ、できてるよ、一人。頑張れ。あゆみ、頑張れ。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 飛べなそう。飛べなそうだよね。中野あゆみの縄跳び、スタート。飛べそう。今ちょっと飛べる人っぽく。飛べなくていいよ。飛べる人っぽく。頑張れ。じゃあ、いいですか？準備大丈夫かな？はい。ひなの、縄跳びまで。頑張れ。用意スタート。はい、はい、はい。おー！ちょっと待って。すごい！おー！すごい、風が来る。イェーイ！大丈夫。の縄跳び大会で特級でした。一級の上でした。え、待って、ひな、一人でも特級だって。私いつも二級とかで止まってたの。1000回をあれ飛びました。すごい。え、すごい。そう、ひな、すごい。上手だった。すごい、素晴らしい。リリカ、あ、そういう、頑張れ。頑張れ、リリ。じゃあ、もとしまリリカの縄跳びまでスタート。なんか無駄にやるのがいいと思う。目に見た。なんで後ろか。あははは、ワンさん、ダメだから。なに、いいよね。物に引っ込んでいけるよ。なんかね、一個分かりたいもん。できるもん。ちょっとドンパイ、ちょっとドンパイなんですよ。かわいい。あ、予定が、予定が。早く飛べてるよ。どんどん。でも二重飛びできないって言ってね。かわいい。諦めな。綺麗に飛べるか。はい、そう。じゃあ、山本七瀬の縄跳び、よーい、スタート。なんか七瀬、足長い。運動神経いい感がやばい。足長い。髪がわっさわっさ。ほんとじゃん。でも綺麗に飛んでる。ずっと見てる。運動してる。運動してる。
後ろ飛びします。はい、後ろ飛びは、おお、髪の毛かけ足飛びは、かけ足飛び、何かけ足飛び、え、こちらです、マイク出てきた。もう事故多発。大丈夫ですか？うまかった。ミリカ、ミリカがかわいそう。ミリカ、ミリカ、やばい。どんまいじゃん、ほんとに。大丈夫？本当に疲れた。そうですね。よかったと思う人あげてこ。ぜひ。ぜひ。じゃあ誰、皆さんコメントで。これはさ、一番良かった。これもさ、でも綺麗に飛べた人よ。そう、綺麗ならワンちゃん。リリカにね、でもあげたいぐらい可愛い。リリカにあげたい。リリカかわいそうなんですよ。なんかあげたかった。リリカ何が起きたの足。え、なんか引っかかってたの。なんかレモンってさ、なんか対決とかじゃなくてさ、ね、もうわかる。譲って。答え合いじゃない。レモン、レモン平和すぎるの。飽きてますよ、いっぱい。誰だな、リリカリベンジ。あいみ、で、私、スカート、スカートがね、着なかったら絶対止めてた、ほんと。止めてたの、止めてたの。ひな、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 多い気が。ひなと、あいみ、あいみも多いね、結構。ひな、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 私優勝でした。ひな、多い。ひな、優勝、ひな、優勝。私、優勝、ひな、おめでとう。これはね、もう、何も言えません。ありがとうございます。上手すぎた。ね、楽しくなってきちゃって。でもね、結構疲れましたね。結構疲れる。疲れが。はい。まだ続いておりますが。楽しかった。でもこれ、あと2つあるからね、あと。そうだ、体力が。じゃあ、続いての対決に行きましょう。はい。続いては、題して、手押し相撲ナンバーワン決定戦、待って、本当に苦手。はい、これはね、このレモンチームの7人の中で誰が手押し相撲が一番上手か。上手強いか、強いかを対決していきたいと思います。手押し相撲何か分かってますか？分かるよ。こうやってやる、こうやってやる、うん、得意だよね。え、じゃあこれは勝ち抜き戦。そうですね、そうしましょう。勝ち抜き戦。あ、じゃあ同じ分シード権。強い人。あ、強い人。七瀬。七瀬強いから。七瀬は強そう。なんか手の押しが強そう。あ、じゃあ同じぐらいのさ、弱そうな人と。弱そうな人。瞳が入り、瞳が。小春弱そう。なんで、あんみとやりたい。舐めてもらって。あんみは、あんみとやりたい。うん、あんみとやりたい。小春とリリカじゃない。小春とリリカ。じゃあ、ひなと赤坂で。行きましょう。じゃあ、最初はどっから？瞳と弓から。お願いします。頑張れ。本当に。これ避けてもいいんですよね。足が動いたら、足が動いたら負け。足が動いたら負けです。はい。え、どこで？私たちシーズン。ずっと下げすぎるのはなしだと。あ、だよね。試合にならないからね。ここかな？ここだね。はい。え、怖い。え、じゃあ、え、ね、じゃあ、え、これ押すんだよね。押してパスんだよね。OK ですか？押さなくても、足が動いたら負け。あ、そうなんだ。もうそうだな、二人とも。じゃあ、手押し相撲、ひとみ VS、あゆみ、スタート。何やってみて、これは早くね、勝者は1人。待って、弱すぎて、弱すぎて。どうした今の、みんな見た今の。前髪やばい、やばい、やばい、やばい。あいみ、大丈夫、どうなる、大丈夫ですか。あいみちゃん弱すぎましたね。ひとみちゃん強かったのかな。残ってて、はい、髪が脱落。リリカじゃ弱そうだ。こっちにどうなれるよ。勝ってくるのかな。はい。なんでこの斜めで構えるの。そういうことか。そういうことか。車に構えるのが得意。瞳が残って誰かとやる。誰と。どっちだよ。瞳と。誰か。小春でやる。そういうこと違くない。そういうこと。そういうことらしいです。なるへそ。じゃあ瞳に勝てばいいのね。そう。余裕だから。なんかさ、立ち方ずるくない？え、あれ揃えてたよ。揃えて。ごめんなさい。ひとみ VS 小春スタート。怖い子。ああ。すごい。みんなが弱すぎるんだよ。瞳ずるくない？あ、強い。瞳ちゃん強いです。え、次誰とやりたいですか？リリカ、リリカ。なんかね、なんで顔見て笑うの？怖い。リリカ VS ひとみスタート。顔で笑われてる。かわいそう。
てくるから。リリカ、リリカ勝利。まさかのリリカ勝利。リリカ勝利。誰とやりたいですか？ひなな。絶対ひなとやりたい。頑張れ。ひな強そうだな。強くないですよ。強くないです。遠くない？ここが近いの？ちょっと待って、やだ。やだ、笑って。やだ。じゃあ、質問対決、よーい、スタート。かわいい。かわいいんだけど。ガチ。やばい、リリカの目がガチだよ。リリカの目が超ガチ、怖い。あ、ガ。ガッ？何？何だ？笑ってるじゃん。え、ずるくない？え、ずるくない？ダメです。今のは何ですか？え、なんか握っても。でもね、押したからダメなの。あ、じゃあ握りやなしで、握りやなしで。うん、早く動いて。やだやだ。コントみたいに見てる。ダメ。だから握るのはダメだって。早く動いて。顔がガチなの。言ってるじゃん。マジで。顔がガチなの。で、顔アップしてほしい。あ、もうちょっと待って。やばかった。ひなちゃんの勝ち。じゃあ次。ちょっと怖いすぎて。赤坂。赤坂。怖い赤坂。ずるい。ひなとやりたかった。何ですかそれ。いや、超面白い。ね。ここぴったんこ。ここら辺に。よっしゃ。じゃあ。弱そう。ひな対赤坂。よーい、スタート。ひな強い。さあ。なんか入ってる。入ってる。ハイタッチ会してる。ハイタッチ会してるよ。ハイタッチ会かな、これ。ほい。ほい。ほい。何だっけ、この効果音みたいなやつ。やばいね。というわけで、最終戦ですね。ラスボス、ラスボス七瀬。ラスボス七瀬と、勝ち抜いてわけではないけど、赤坂。じゃあ、七瀬対赤坂、スタート。待って、ここだよね。はい。怖い怖い。もうこれさ、もう誰も勝ってないんじゃない？これ、もしかして。早すぎて見えない。どうしよう。頑張れ。かわいい。ナナセやばい。ナナセ大丈夫。強い強い。ナナセめっちゃ笑ってるよ。笑いすぎ。ど、ど、ど。全然つかないやん、手が。はじき飛ばされそう。はじき、すごいね、勢いが速い。勢いやばい。でもこれ。どっちどっちどっち？結構際どいよ。多分ね、違うよ。多分ね、間がね、間が広いからなんだよね。もうちょい、一歩攻めて、オッケー。せーの、はい。どうですか？頑張れ。やばくない？気持ち強いよ。結構。どっちも強い。ナナセの顔がガチ。あ、危ない。危ねえ。ナナセ攻めるね。長いね。よそ見してる。どっちも強いの。どっちも強いの。顔が近い。顔が近い。どっちも強いの。ちっちゃいそうじゃん。はよ。壊る。けっ。頑張れ頑張れ。今日いい天気だったね。話をする。そうだね。今日も花粉すごくてさ、くしゃみ止まんないよ。痒くてか、くしゃみ止まんないよ。こんなに長いの？これ痛くなってる。肩痛くなってきた。本気出して。本気出して。もう。頑張れ。手のひらだけで避けないでいこう。そう。これじゃんけんじゃんけん縮めればじゃんけんぽい
じゃんけんどっちか勝った？しなちゃん。じゃあ赤坂が優勝。それはずるい。でもどっちもねすごかった。決まんないんだもん。じゃんけんだけじゃないんだもん。同点だね。同点のようなものですよ。そうですね。うん、まあまあまあ。強かった。でも相手の弱さが異常です。異常。異常うん、あれはびっくりした私も。あんなに弱かったとは思いませんでした。以上手押し相撲ナンバーワン決定戦でした。イエーイ。じゃあ続いてが最後ですか？はい。はい、最後。最後のね、はい、一番すごいんですよこれ。いかがですか？最後の対決に行きたいと思います、はい、題してロシアンシュークリームナンバーワン決定戦。イエーイ。やったかったやつ。これは出てきた大量のちっちゃいミニシュークリームからその大量に入ってる中に6個のからし入りだっけ、からし入りのシュークリームが混ざっています。それを、その激辛のからしクリームを、はい、引かずに生き残った人、ずっと美味しいものを食べれた人が勝ちっていう運試しですね。そうですよ、そういう対決になります。よっしゃ、怖いね。じゃんけんどうする？一斉に6個取るか。あ、そうしますか。いっぱいあるって。本当に、まあ、どれもいい。だってさ、量がすごい。食べ続けるの？本当に顔知らない。見てくださいよ、いっぱいある。じゃあとりあえず6個。でもお腹空いてるから何でもいいや。怖いな。はい、取って。この、本当に？じゃあせーので食べようね。これ、いや、これ辛いの分かんないかもしれない。これうちの子。これさ全部穴開いてる。後ろ側見ちゃダメ。後ろ側見ちゃダメ。雨で抜けた。うん、じゃあいきます。いくよ。怖い。せーの。あ、おいしい。赤坂、ま、あれ取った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 。早くも、美味しい。じゃあ二人脱落。美味しくない。赤坂涙目になった。泣かないで。脱落赤坂。本当に辛くない？本当に？本当？嘘でしょ？嘘ついてる。めっちゃ辛いなんだけど。嘘ダメだよ。じゃあ、トミコ、赤坂、アウト。早いね。これ早くないですか？甘いのか辛いのか分かんなかった。何言ってるの？それは味覚障害ですか？大丈夫？水。あ、水どうぞ。水どうぞ。飲み込ますか？大丈夫です。大丈夫？まだ飲み込んでないよね。食べたくない。あ、じゃあ、ちょっとあと4。飲み込めなかったら、よし、じゃあ次、行きますか。残ってる人で。怖っ、これ。辛そう。そこ見ちゃダメ。見ちゃダメだよ、コハちゃん。見てないよ。ね、大丈夫 ?2 人。大丈夫？本当にやばいじゃん。本当に大丈夫。おー、落ちる落ちる落ちる。泣いてるよ、瞳。落ちる落ちる。オッケーですか？じゃあ、大丈夫？大丈夫ですよ。いただきますか？あのね、結構な量入ってらっしゃる。嘘。いやだ。初めてやったら食べるんで。じゃあ、いただきます。せーの。あ、食べて。美味しい。リビカどう？リビカ？あ、うま。美味しい？美味しい。みんな大丈夫？甘い。え？どうしよう。1,2,3,4,5,6。ねえ、怖い。怖い。13個中。美味しい、美味しい。13個中4個が。じゃあ、お腹いっぱい。本当に嫌だ。え？もうお腹いっぱい。美味しい。ちょっとね、お腹いっぱい。お腹いっぱい。あのね、食べたい。甘いの食べたい。怖いな。でも負けるわけにはいかない。あの、日頃の行いがいいと信じる。はい、これ。そうそう。残ってるメンバー5人。残ってるのは、ナナシェとリリカとアイミとコハルと私です。じゃあ、いきます。そこ見せー。せーの。あ、待って、これは、匂いで分かっちゃうかも。そう、匂いで分かる。うん。おいしい。本当に。泣かないで。美味しい。やばい。やばい。
七瀬アウトでしょうか。アウトです。ということは前のないですか、ね、残りはあいみとりりか、はい、あと2つカラーがあります。怖いよ。じゃあ取ってください。一緒行きましょう。これはい。え、怖っ。マジで怖い。りりか、あ、りりか、あ、でも、あははは、わかんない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 、全部に穴が開いてるか。いい、やばい、すごい発作が起きてるんですけど。食べる食べる。じゃあいきますよ。りりか、あんた食べれないじゃん。行くんだ、りりか、頑張る。おぉ、りりか、あった辛いって。りりちゃんアウト。お水飲んで、お水。リリカさん固まってしまいました。大丈夫？ナナセが途中退場しました。すごい、ちょっと待って、飲み込みは、これ本当にやばい。残っちゃった。味も食べる辛いの本当にやばくない？やばい、やばい、怖くなってきた。やばい、ね、口の中が甘すぎて。あとでも5個、5個残ってる。5個中1個、5個中1個残ってる。え、じゃあさ、食べない可能性もあるよ。悲しい、わさびだめだ。待って待って待って、5人しかいないから。あの辛いのが苦手な子がね、ちょっとお前のかい。あれあるしまう。嫌だね、見ないで、怖いから。嫌だ嫌だ、怖い。小春 VS あゆみです。あなたの神様の言うとおり。これよし。え、本当にやばい。じゃあいきます。せーの、みんな心配してる。大丈夫？待って、あと残り3つですよ。じゃあもう行きましょう。口の中が甘い。でもめちゃくちゃ怖い。待って、甘い。行きます。大丈夫？残り、ね、これで。じゃあもし食べて2人とも入ってなかったら、うん、これ以上。え、やばいじゃん。じゃんけんしよう。そしたらじゃあ、うん、よ、せーの。あったアイミアウト。やばい、やばい。え、セーフ。ーやばい。ということでアイミたちが優勝。伊藤小春、美味しかった。いいな。だって一人だけ幸せそうな顔してるもん。ちょっといいですか、あのロシアンルーレットなんかやりたいって言ったのが私と赤坂なんですけど、はい、一番最初にさ脱落っていう、ね、本当にみんないなくなっちゃうんですけど、どうして。全然3人しか、いや全然いないよ本当に。食べてくる。私大丈夫だけど。もう私は運が良かった。え、食べます。食べていい。どうぞ。幸せ。私あの幸せなシュークリームまだ食べてないから。え、これ、うん、あ、セーフか。そうなの、そうなの。なんかさ、かわいそうに私辛いのさ。でもあのシュークリーム取った時にあの普通の1個目に食べたやつより、うん、あの重みがあったんですよ。おいしい。これも大丈夫。大丈夫ですか。何だし、お花ね、聞いてほしい。食べる時に裏から辛子が溢れ出てるぐらい入ってた。じゃあ以上、ロシアンシュークリームナンバーワン決定戦でした。はい、ということでふわふわレモンチームの対決はここまでです。はい、ここまで参戦しましたが、ふわふわレモンの優勝者は、はい、なんか全部別々同点だったんですよね。うん、私と、はい、小春と七瀬ということで、赤坂でしょ。まあ、同点。赤坂じゃないの。そうだ、赤坂だ。同点。4人じゃんけん。4人じゃん、3人、4人じゃんけん。七瀬も入れていいんじゃない。大丈夫。4人で対決しよう。大丈夫。せーの、大丈夫。最初はグン、じゃんけんぽい。ちょっとひなちゃん優勝。ひなです。いいですか。出た、ありがとうございます。褒めるの。ということでね、おめでとう。あ、おめでとう。でもすごいチェリーチームが完売してます。優勝した私とはるかにはこの後ご褒美があるみたいです。いいな。ということでメンバー全員でエンディングです。チェリーチーム来てください。出ますか。大丈夫かみんな。みんな大丈夫。ね、人目の前髪が崩れてるんじゃないかと思ってね。待って、ナナセ泣いた。足渡された。本当に辛い。でもみんな、みんな辛かった。みんな辛かった。辛いよ、辛い。はい、やばい。みんな集合しましたか。みんな集合しました。はい、ということで、ご褒美タイム。ご褒美もらえるの。何もらえるの。ご褒美タイム。辛いもの食べたい。ご褒美タイムありですか。え、あ、すごい。なになに。じゃあ私とはるかにはご褒美として。すごいんだけど。スーツ。なんだろうこれ。え、
クレアですか。エクレアですか。すごーい。あ、食べていいですか。めっちゃ美味しそう。よかったね。やった。いただきます。いただきます。すごい美味しそう。美味しい。どう、どう。うまい。めっちゃ美味しい。めっちゃ美味しい。いや、この中がチョコクリームになってます。カットしたからね。なんかね、なんかちょっと、うん、ちょっとなんか大人って感じの味、ね、大人の味です。え、これもう後で美味しく、美味しく、ね、みんなの前で美味しくいただきます。いただきます。ありがとうございます。ヤシナちゃんが丸いのついて入っていけない。わかりました。確かにね。ということで、もうエンディングなので、あれですね、ハートランキング。あ、ということで、ハートランキングとプレゼントの当選者は、ふわふわの LINE ブログで後ほど発表させていただきます。皆さん、たくさんのハートとコメントありがとうございました。ありがとうございました。はい。ということで、お知らせですね、はい。あとはお知らせをしたいと思います。まず一つ目が、ふわふわ初の単独ライブが、4月の20、21日の土曜日の昼夜の2階公演で、場所が原宿ベレーポック美容専門学校の第2校舎で行われます。皆さん、あれですよね。3月の14日からピアプレリザーブで、チケットの、予約がスタートするらしいので、皆さん予約よろしくお願いします。よろしくそして、3月の24日に、伊藤小春と岩崎春香が、ナルミアイントインターナショナル博多阪急来店イベントへの参加が決定しました。博多ですね。博多に行きます。はい、行きます。お願いします。お願いします。はい、ということで、私たちふわふわ LINE、公式の LINE ライブでね、14人で初めてですか、番組やったの。また LINE ライブできるように頑張りたいと思います。ということで、メンバー数人に感想を聞いていきたいと思います。はい、なんかありていますか。はい、エンド。ですね、今日は初めてちょっとチェリーの方で MC をしたんですけど、でね、なんとね、3勝中全部はるかに持ってかれたというちょっとすごい悔しい結果に終わってしまったんですけど、でもチェリーみんなで楽しくできたかなと思って本当に楽しかったです。皆さん、ハートありがとうございました。ありがとうございます。あと1人ぐらい。はい、はい、どうぞ。リリカ。はい、落とし間リリカです。はい、落とし間リリカです。今日なかなかレモンチームで活躍できなくて、特に縄跳びのとこではもっとねできる技があったんですけど、ちょっと惜しくできなかったんで、またリベンジできる時があればもっとふわふわ全員で頑張りたいと思います。今日はありがとうございました。ハートもありがとう。あと、もう一人誰かいますか。はい、はいはい、レモンでね、ロシアンシュークリームをしたんですけど、まさかの私だけ辛いの回ってこなくて、ちょっとみんなとその辛さを共有したいっていう寂しさが残っているんですけど、でも美味しいシュークリームがたくさん食べれて幸せでした。はい、楽しかったです。ありがとうございます。はい、はい、皆さんもこの2時間あっという間だったんですけれども、最後まで見てくださってありがとうございました。で、たくさんのハートとコメントも本当にありがとうございました。ということで、もうあっという間ですが、はい、番組終わっちゃいます。やばい。本当に皆さんありがとうございました。ありがとうございました。じゃあ以上、ふわふわでした。バイバーイ。ありがとうございました。ありがとうございました。バイバーイ。君の無邪気な笑顔もあの日語る